What the dog doing?
すみません。だがいい動きだ。はい。テンションが上がると傷跡が浮かぶんだ。二人で一人がごとき。この男、他を知覚し使いこなしている。身体能力も上がった。修行に入る。もとより皆そのために生み出されたのだ。蘭はどういう兄さんの援護に回れ。ざけんな。化け物の首飛んだ俺だ。